たくさん今日もよろしくお願いします。よろしくお願いします。ネタ切れですか？急に来るから、もう何も考えてないから。はい、そんな来ないで急に。あ、すいません。まあ、今回はいいよ。わかりました。すいません。ちょっとネタ切れかなって思って。ネタ切れじゃないよ。では、いきます。はい。バレンタインじゃないですか。バレンタインじゃない。今日はバレンタインです。今日バレンタインじゃない。はい。いや、来たね。プロ野球選手はバレンタインいっぱいもらえるんじゃないかなと思って。あーね。バレンタインのエピソード教えてください。バレンタインはね、キャンプ中なんだよね、バレンタイン。ああ、確かに。2月14日、はい、キャンプで沖縄にいるから、はい、直接もらうんですか？直接もらう。じゃあそれをもうもらって、それをもらって部屋に持って帰って、はい、でポリポリ食べる。あ、ポリポリ。うん、でもすごい数もらうんじゃないですか、野球選手だと。いやでもね、そうでもないよ。あ、そうなんですか？周りは知らないよ。はいはいはい、うん、僕はそんなそこまでもらったら覚えないよ。なるほど。うん、え、送られてきたりしないですか？直だけなんですか？ね、送られてくることもある。ホテルに送られてきて、うん、はい、チョコレートが届いてます。はい。もう US かじゃん。どうも。でもお待ちしてます。え、ちなみに勝さんで、うん、大体でいいんで何個ぐらいもらってました？うん、多くてでも4個、5個。あ、そんなもんじゃない。てっきりなんか何十個とかそれぐらいかなと思ってました。あ、もうそれはね、多分俺クラスじゃ無理よ。そうなんですね、うん、じゃあそのファイターズで一番もらってた選手ってトップ3ぐらい？トップ3はね、一番はでもどっちなの、斎藤佑樹、はい、じゃないのかな、うん、一番は斎藤佑樹選手、おそらくね、はい、で、2番目が、これまた 大谷翔平。はい。3番目が、まあ、石川遥希。まあ、このあたりじゃないかなと。石川さんとかなんか一番もらってそうなイメージですね。もらってそうだよね。やっぱ、足早いから。はい。すぐもらって、一気にもうね、ホテルまで行くみたいな。そこも足早いですね。やっぱ通るよ、だから。どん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 盗んでいくんじゃない？人ね。下手したら人のチョコ行ってるからね。あ、それで数がいっぱいになってるかもしれないよ。そういうかもしれない。まあ、選手間で何個もらったぜとかって話しないんですか？ああ、でも、もうしなかったかな？そこまでいったらそんなないわけ。あ、そうなんだ、ね。何個何個何個もらったとかそんなないよ。やっぱ中学生とか高校生とは違うよ。中学生の頃なんてさ、はい、もうもらったらめちゃくちゃ嬉しかったじゃん。うん、1個もらうだけで。1個の重みが違うというか、はい、うん、まあ、もちろん嬉しいんだよ。プロに入ったら嬉しいんだけど、その14歳ぐらいのさ、確かにチョコレートのこの重みってさ、はい、違かったじゃん。そうですね。わかる？あのなんかもう甘酸っぱい感じ。そうですね。もうキュンキュンして。僕なんかね、中学2年生の時かな、はい、チョコもらったんですよ。はい、お返しの日、はい、3月14日ね。はい、これの日に返さなきゃいけないと思って、はい、まあ、ちゃんと買って持ってった学校に。でもね、恥ずかしくて、はい、なかなか渡せなかったの、はいはいはい、周りもいるし、はい、そしたら女の子がね、はい、僕にチョコくれた女の子が友達の女の子たちにこっち見ながら、何なのあいつみたいな。めちゃくちゃ不機嫌になってるわけ。はいはい、それはでも勝さんが悪いですね。いや悪いけどさ、渡すつもりだったんだよ、はい、最後に、はい、授業終わってちょっとこう、はいはい、呼んでね、渡してもらってから、はい、めちゃくちゃ雰囲気悪くて、はい、なんみたいな感じの言ってるのをこうなんとなくこう聞こえてきた雰囲気で分かるわけ。あいつ考えないんだけど、お返しもないのか。人間としてなってね、あいつは礼儀も何もないと、はい、いうふうなこうレッテルを貼られながら、はい、授業を受けてたわけ。で、もう、でもあんな感じで言われてれば、もうこれは渡すしかないと。はい。社員だから。はい。ね、渡すしかないと。で、その女の子に最後声かけて、ごめん、これちゃんと用意してたからって。そしたらもう、ね、もう、お花畑が広がって、あ、で、よかったって、やっぱすぐ渡さなきゃいけない。だなと思ったよね。そうですね。ああいうのは、朝一で渡さないと。確かに。こう今聞いてる男の子いるかな？まだ中学生、高校生、小学生のかな？はい。このね、朝一で渡そう。わかりました。うん。その後すごい気まずくなるから。それ気をつけてね。ホワイトデー気をつけてね。はい、わかりました。ありがとうございます。はい。なんか他にエピソードありますか？他には、杉谷健士。あ、はいはいはい、杉谷さん。杉谷健士がね、はい、沖縄で、ね、チョコいっぱいもらう予定だと。はい。やっぱりチョコレートいっぱいもらうから、はい、甘いものいっぱい食べるから。はい。これはもうおそらく虫歯になってしまうと。
北海道の歯医者を予約したらしい。北海道の歯医者。そうだからキャンプ終わったら、はい、やっぱ1軍が北海道だの、はいはい、で2軍は、千葉の。あ、そうですね。だからもう俺は1軍に行くから、はい、そのつもりで頑張るからと、はい、北海道の歯医者はもうそのチョコいっぱい食べてもいいように、はい、予約した、はい、まあ、いざ2月14日、はい、バレンタインでほとんどチョコもらえなかった。ね、そうなんですね。ほとんどチョコもらえなかった、はい、でトボトボ帰ってって、はい、ホテルで、まあ、チョコレートもないから、はい、あんまりチョコレートも食べずに、はい、歯もしっかり磨いてたから、はい、もうキャンプ終わった頃にはピッカピカの歯ピカピカの歯だ、はい、もう泣く泣くその北海道のね歯医者をキャンセルした。前の男は迷惑極まりないね。そうですね。そうやる気はあるけどね、はい、なんかあるけど、そのチョコレートを食べるやる気なんでしょうね。予約してたのすごいですね。予約してたらしいよ。その先を見越してね、いろいろ行動するっていうのが、ね、もしかしたら今ね、はい、今の活動に繋がってるかもしれない。確かにそうですね。いいそれは杉谷さん、ちょっと一味違いますね。ね、綺麗あるね。そんな予約するなんて選手多分いないですね。いないよね。歯医者予約する虫歯できる前に。しないです。しないでしょ。それなんて言って予約解除したんですかね。本当だよね。あ、そうね、思ったほどチョコがもらえなかったので、あの前頃、糖分、大丈夫、取らなかったです、大丈夫ですって言ったんじゃないですか。さすがですね、やっぱり。ねえ、ケンシね。もらえそうですけど、やっぱ意外ともらえないんですか。いや、意外にね、でもチョコってそんなもらわないよね。だからもしかしたら、どうせバレンタインみんなチョコ渡すから、荷物になっちゃうとか言って、もしかしたら他のもので渡す人もいるかもしれない。はい、ああ、確かにそうですね。やっぱもらったら嬉しいですよね。たらもうめちゃくちゃ嬉しいよ。内心は ありがとうございます、ありがとうございます。ここがチョコいっぱいになってきたら振り回しながらね帰ってたもんね。そんな感じで帰ってたもん、ね、帰ってたもうルンルンでした。じゃあもしかしたら皆さんそんな感じなのかもしれない。あ、そうみんなね、もらった時は多分選手クールにもらってると思うんだけど、ホテル着いたりするとそうやってやってるから、うん、みんな楽しんでる。意外な一面があるんですね、皆さん。そう、みんなやっぱ男はね。そうですね。結局嬉しいから、そうもらったら、いろいろあるよね、バレンタイン。楽しみだね。そうですね。今日はね。カキさんも今、その日は何曜日かわかんないですけど、もしカキバーサリーにいたら、うん。あ、確かに。はい、チョコもらえたら。もらうよ。喜んで。僕がチョコまたもうそのまま食べるからね、その場で。歯医者予約しとかないと。今からしとくわ。はい。でっかい歯医者。こんな注射打つような歯医者。でかいところは別に注射もでかいわけじゃないと、うん、注射こんなでかい、すごい、うん、これもうね、2リットルぐらいの。キャンセルしないようにキャンセルしないよ。はい、まあ、任せします。はいよ。いや、面白かったです。 ありがとう、うん、またなんかこういうタイミングでこういうエピソードあるなとかあれば、都度イベントごとにやっていけたらいいかな。あ、そうだね、はい、そんなエピソードも話しましょう。はい、お願いします、うん、それではいいね、チャンネル登録よろしくお願いします。またねー。